28年ほど、難民支援に携わってきた。難民にとって一番必要なものはね、誰かが見ててくれる、そういう気持ちだと思うんですよ。もし逃げていっても誰もいないと、絶望感に襲われると思うんですね。例えばユエンシャの仕事っていうのは、待っててくれる、自分たちを救ってくれる人がいるっていう、そういう、期待感って言いますかね、難民にとっては一番必要なことなんだろうと。難民が逃げていったら必ずそこにはユエンシャがいると、みんなの意識にあるんですね。気まぐれである時には出てったり、ある時やらなかったりじゃなくて、必ずいると、そういうイメージですから、それが信用ってことなのかなと。